かけていただきます。部活の各部のメンバーであります。では、優勝インタビューです。半年最高優勝、横田翔選手です。おめでとうございます。そうですね。本当に、私の始まる前は、長いまで、そういう形で終わるとは、非常に思えないぐらいの状態だったんです。本当に、我々のファンの皆さんに支えられて、いい成績が残せていました。やっぱり名古屋でまだ優勝してなかったので、あと3年間ずっと名古屋で途中出場で、本当に名古屋のファンの皆さんに申し訳ない気持ちで、このままだと我々だけで、そういうことだから、名古屋でいい報告ができて、本当に最高です。そうですね。